はようございます。レイです。今回のキャンピングカー車中泊旅の舞台は北の大地、北海道。全日程20日間、走行距離 4800km 以上。遮るもののない道と大いなる期待を抱かせてくれる朝日。言葉にならない色彩の夕日。足元まで迫ってくる夜空の星。ここでしか見ることのできない記憶に刻まれる景色の数々。今しかできない楽しいことを全部20日間に詰め込んで、大変なこともあった 4800km。 私たちの北海道キャンピングカー車中泊旅、いよいよ本日よりスタートします。よろしくお願いします。おはようございます。ペイです。3週間ぶりの配信となります。ご無沙汰しております。今私たちは北海道の千歳市にあるサーモンパーク新千歳にいます。やっとね、キャンピングカーの北海道旅が実現しました。でもここまでの道のりは長く自宅を出発して3日かかりましたね。1400キロ弱ぐらい走ってきたんですけれども、まあまあ長かったです。じゃあまずね、その道のりからご覧ください。どうぞ。おはようございます。私たちは今菩提寺にいます。今朝の4時ぐらいにここに到着をして、今から北海道を目指そうと思ってます。ここからの距離は何キロぐらいだったかな。1000キロ、1000キロちょっとかな。ここまで自宅から口が回れへんさここまで自宅から100キロぐらい走ってきたんですけれども、あと1000キロぐらい残ってると思います。1000キロっていうのは青森のフェリーターミナルですねまた始まったなと思って1000キロ超えで、まあ仮眠しながらね進んでいこうとは思ってるんですけど、やっとね北海道ナギを連れてね行くことができます。もうめちゃ楽しみですね。ばあちゃん、はい、髪切ってるやん。びっくり。自分で切ったの？いや美容室行ったのね、はい、でここからですね、まず山形県を目指していこうと思ってます。で山形県は前回に東北へ行かせていただいた時に唯一行ってない県なので、どうしても行きたくてで今回日本海回りで山形県へ行こうと思ってます。滞在できるのはでも朝の9時から2時ぐらいまで、まあ5時間ほどなんですけどね、まあ行きたいところがあるのでそちらの方に行かせていただいて、でそこからね青森のフェリーターミナルへ再度目指していこうかなと思ってます、はい、じゃあ今回の北海道旅もよろしくお願いします。じゃあ行ってきますまず滋賀県の菩提寺から1008キロ走り切ります休憩しながらいやでもね、そんなに急いで行かなくてもいいんですよ。フェリーは、48時間後なんですよ。なので結構余裕があります。大丈夫ですか？前回北海道に行った時は24時間で走り切らないといけなかったんでもうめっちゃ大変でしたけど、その倍あるんでまあまあ大丈夫です。よかったね、なぎね、休憩しながら、休憩しながら、はい、いける、全然いけると思います。はい、じゃあ行ってきます。頑張ります。左、やっぱコーギーちゃん2匹やな。かわいい。やば、かわいい。この付近、薬草注意エリアです。さあ、行くで、母ちゃん。行っちゃうのか。言わんのか。遅い、行ったのかちゃう。行くんや。行ったの。走行速度にご注意ください。母ちゃん雨やね。雨ちょっとね。昨日の夜から雨やな。来る前にね、しばらくキャンピングカー洗ってなかったんで、めっちゃ綺麗に洗ったんですよ。北海道やからみたいな。関係ないんですけど、綺麗にめっちゃ洗ったんですよ。本当に綺麗に洗った。気合い入れてね。で出発しようと思った時から雨。最悪。洗わんかっちゃうかった。まあでもね、ドロドロのまま行ったらもっと汚くなるだけなんで、まあ洗ってよかったんですけど、もうちょっとね綺麗なまま走りたかっ
またなんかこうザーッと降るわけじゃなく、降ったり止んだりするんで、もう残念感がすごいです。そうか。福井県恐竜園。ナギが怖がってんで。母ちゃん、ドッグランがあまり大きくない。かなりね、あるとありがたいんですけどね、ナギにはね、ちょっとね、小さいドッグランですね。富山県の富山市かな。富山市になってるやつに着きましたね。自宅から今400キロぐらい走ってきましたね。富山の今左側に市街地だと思うんですけど、ここで給油せなあかんな。ナギも一回外出そうかな。ちょうどいいね。よかったね。彼なんかブランコみたいなんで、金か。チャペル。着替えてくるの。ここは富山県かな、富山県やな、まだ、有磯海サービスエリアに来ました。でここでナギがね走れそうなところがあるんですけど、お猿さんが出るみたいで、ちょっとね気をつけないといけないみたいですね。噛まれたり引っかかれたりっていう風に書いてますね。まあそりゃ山がねあったら人がいてはるわな。天気が良かったらね綺麗なところだと思うんですけど、今日はね太平洋側ね台風1号が北上してるんですよね。で私たちはおそらくですけどその台風に沿って動いてるんだと思うんですよね、平行に。だからずっと雨やねんな。多分もうね自宅の辺りは晴れてると思うんですけど、この辺りずっと雨って感じやな。雨っぽいです。はい。せっかく洗車したのに残念。こんなとこすごい綺麗。母ちゃん、あんなとこにね、チャペル鐘があるよ。ここにカメラ置いて撮影ができます。なるほど。ハート型だよ。母ちゃんあかんわ、恋人の聖地やわ。行こう。何言ってんの。すごいね。ちょっと鳴らしてみましょうよ。すごいね。母ちゃん雨やから中で吹かなあかんね。そうやね。雨がちょっと小雨やけどね。ずっと雨に追われてる。雨を追ってんのか雨に追われてんのか分かれへんけど。ずっと一緒に。ずっと一緒や。一緒に旅してるね。アップしようか。母ちゃん。何買いました？じゃーん。ます寿司。これな。すっきゃんめっちゃ好きなんですこの箱が立派、なかなか立派いただきたいと思います。もう雨がねレンズについちゃってもうポタポタしてますけどね。じゃあ出発したいと思います。違う、給油せなあかん。そうや。給油します。はい、給油してきます。はい、ありがとうございます。はい、すみません。はい、はい、1000円です。
母ちゃん、はい。ここははい。灘地谷浜サービスエリア、はい、新潟県まで来ました。で今の時刻は4時前ですね。4時前なので、滋賀県の菩提寺パーキングエリアを出発したのが確かに朝の9時半ぐらいだから、6時間半違う、7時間半違う、6時間半何時間でしょうか今何時って言った？今4時前だから6時間半やろ。10、11、12、1、2、3、4時7時間9時半何時間ですか7時間運転しすぎて頭がおかしくなってきた。もともとから計算には弱いんですけど9時半でしょ、10時半、11時半、12時半、1時半、2時半、3時半、4時半、6時間半。7時間違うやろ何時間ですか6時間半やろ。あ、そう、9時から9時半に出て3時半で6時間やろ。あ、3時であって半でね。4時前やから6時間半やろ。4時前かこんな夫婦ですいませんじゃあちょっと休憩しようと思う。もうすごい眠たかったんでちょっと休憩します。おいで、ダウン。はい、こんな感じで首を通してくれます。なので、あとはこれをカチカチして。待てよ。待って。まだ行ってないよ。待ってだよ。ダウン。はい、おいで。はい、なぎ、お座りは。なぎ、右見て、左見て、上も見て。上見れるの？ハロー、タッチ。かわいい。危ない。押し倒される。にゃんちゃん大きい赤ちゃんやね。抱っこ癖つけてしもた何かあった時に抱っこして逃げようと思ってたんですよ。でそれで抱っこの練習をずっとしてたんですよね。だからこういうのですぐに乗るようにしてるんですけど、でもこんなに大きくなると思わなくってもうこんなになるんですよ今はねだからまあ一応ねバカみたいなんですけど普段ねこう抱っこして100メーターぐらいを走れるようにしてるんですけどね、もうってなるんですけど、まあまず何百メーターかを走れるようにしといて逃げれるようにしてますじゃあ出発します。なぎ運動できてよかったです。よかったですね。はい、じゃあ出発します。はい、ちっちゃいけどなんかまとまりが良かったよね。そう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 。ちょっと散歩もできるし。
ここは新潟県の大住パーキングエリアだと思います。でね、眠気がね、ピークに来たんで、ちょっと仮眠しようと思います。今はね、5時前かな。時間は5時前ですね。今日の目的地は、山形県に入りたいっていうぐらいですかね。でもね、あと、まだ200キロぐらいあるんじゃないかな。まだ200キロぐらいあるんで、ちょっと仮眠してね、行きたいと思います。じゃあ、ちょっと用意して、寝ましょう、なぎちゃん。ここだけね、ベッド展開して、ここで横になります。もういつも仮眠の時はね、こうしてるんですよ。もうね、ここでね、はい。で、ちょっと明るいので、よいしょ。カーテンをして、はい。じゃあ、おやすみなさい。あれ開いとるね。開いてます。仮眠から今目覚めました。はい。どれぐらいかな。1時間ぐらい寝たかな。今何時ですかね。6時半ぐらいじゃんかな。1時間ぐらい寝てますね。1時間ぐらいちょっと寝ましたね。元気になりました。今からめっちゃ走ります。はい、じゃあここどこ？新潟？あ、そっか。もう全然わかる。新潟の大住パーキングエリアかな。で、今からね、また出発して山形県、まずは山形県を目指します。じゃあ行ってきます。今の時刻は6時40分で、新潟県の長岡市、綺麗な夕日がね、今左側に沈もうとしてますね。Been away for far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. They're telling me to head your way, down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon. I was looking to belong when I'd already found my home. Won't be long, I'm there before the setting sun, for you to fall into my arms, the place I call my home. I was looking to belong when I already found my home.今はね、山形県の、もう少しで、違うわ、鶴岡市かな。今鶴岡市かな。鶴岡市ですね。でここでね、給油、ガソリンスタンド全然なかったんですけど、あったんで、給油しときます。もうね、予定よりもね、走ってきました。予定はね、もっと手前だったんですけど、目的の明日の朝着く予定のところにもう夜に着けました。よかったです。私のね、このコルトリーブスは後ろにはしごがついてるんですけど、こうやって外して、でもこれだけなんですよ。でこれで登っていくんですけど、まああんまりね、上は洗車するのたまに、来る前はね洗車したんですけど、濡れてると登るの怖いんであんまり登らないです。ここにねカメラがついてるんですよね。これバックする時に使うんですけど、これがね後ろの壁面がすごく汚れるんで、
これもね見えなくなるんですよね。だからこれも定期的によく洗います。で今回は距離をすごく走る予定なんですよね。多分トータルで4500キロから5000キロぐらい走るかなと思うんですけど、なのでアドブルーをね積んできたんですよ。でアドブルーはね来る前に給油したんですけど、多分足りないと思うんですよね。でそれでこれ2リットルのを3本積んできました。ここですね。これはヨガマットですけどね。これは母ちゃんかなりのヨガマットですけどね。ここにねアドブルーとちょっと洗車もね今回は何回かしようと思ってるんで、東北はねこの洗車の設備がねすごく整ってるんですよね。これ前東北に来た時にびっくりしたんですけど、もうどこでもねガソリンスタンドはね洗ってくださいねみたいな感じで、どこでもっていうのは語弊がありますね。多分そのスタンドによって違うと思うんですけど、私たちが行かせていただいたスタンドはねほとんどのところがね全然洗ってもらっていいですよって言っていただいて洗わせていただいたんですけど、で今日もねお伺いしたら洗っていいですよっていうことだったんで洗わせてもらったんですけど、だからねやっぱり助かりますよ。キャンピングカーってめっちゃ普通の車もそうだと思うんですけど、面が大きいんでもうめっちゃ汚れるんですよね。でそのまま走って、さっきもね道の駅でちょっとフロントガラスをね洗わせてもらったんですよ。虫が田んぼの近くを通った時にむちゃくちゃ虫がついちゃって、で前がもうねほとんど見えなくなっちゃって、ワイパーでねやると虫がね潰れちゃって、でもうわってほとんど前がねこんな点でこんな感じで見てたんで、ちょっとこれは危ないなと思って、で道の駅でちょっとお水で洗ったんですけどね。でその後にねこのスタンドに来た洗車場があったんでもうめっちゃ助かりました。もうめっちゃ綺麗になって、もう視界もクリアでまた元気になります。これでねもう青森まで行けるかなって思うんですけどね、とりあえず今日は山形の道の駅で車中泊させていただこうと思います。だってここにね道の駅のマークあるもんね。これでしょ。これだね。の案内で言ったら老人ホームあれこれがそうじゃない？これがそうなのかな、だってここのマークそうだもん。でも違うって、この菜の花ホールとかなってんで。じゃあこれさほら、これこのでもなんかそうやんな。あ、ここか。菜の花ホールだけどこれじゃない？これなのかな。あ、ここがそうか。これでしょ。めっちゃ難しいな。これでだよね。母ちゃん、道の駅。母ちゃん、はい、道の駅庄内三河に着きました。はい、であれポケット汚れてる。さっきジャンプしたからじゃないの？大変。じゃあここでね今晩は車中泊させていただきます。今の時刻はもう11時かな。だったね、洗車とかしてたらやっぱ遅くなっちゃいましたね。で今からご飯食べて今からご飯でも全然食べてないのな今日。そうですね。今日はね、おにぎり昨日からね館内が作ってくれたおにぎりをちょっと食べてましたけどね。で今からねじゃあここで車中泊させていただきたいと思います。ちょっとね駐車場迷いましたけどね、最初老人ホームに入りそうになってじゃあねご飯にしたいと思います。トイレはこんな感じですね。Wi-Fi 使えます。Wi-Fi 使えるの？ほんまやね、フリー Wi-Fi でね。今は山形県の鶴岡市だと思うんですけど、寒いですねちょっとね。北海道もっと寒い。どうしよう。じゃあトイレ行こう。じゃあトイレ行ってくる。今日の晩ご飯は何ですか？今日はもう出すだけ。冷蔵庫から出すだけ。マス寿司があったね今日ね。そう。あれ食べたい。ここから出すだけ。トイレから出す。じゃあ結構ね
6度とか寒いから冷蔵庫に入れなくてちょうど。ああ、そうね。じゃーん。やった。まあ、涼しいで食べたい。す。豪華な箱。箱はね。箱はね。中身どんなんいや、ですか。中身ね、結構ちっちゃいですよ。ほら。薄い。そうか。やっぱりそうやねな。そりゃそうやな。これだけ。はい。100均で買ったやつやね。100均で、普通にカシャンとして。そこにビニール袋をね。ビニール袋で、ちょっとこう、かぶせるだけ。で、ゴミ箱にこれね。結構これ使ってはる人多いんちゃうかな。多分。収納が便利。ね、収納が便利だよね。ちっちゃくなるんで。で、ゴミそのまま閉じて捨てられるしね。はい。あんたなきゃ暑いんやな。ちょっとまたマックスファー回そうか。すごいねこれね。ね。わあ。ケーキみたい。ね。これ。多分。こうか。そしたら。わからないな。小切りがいい。ただいまの時刻は11時42分です。結局2時から朝の午前2時から走り出して、まあもちろん途中ね寝てとかしてたんですけどね。で今11時なんで21時間あ違うもう12時やから22時間かけて800キロぐらい800キロ弱ですけどね走ってきました。で今山形県の鶴岡市にいます。山形県はね前の東北旅で来れなかったんで来たかったんな、だからまあ来たって言ってもね今晩泊まらせてもらって明日の朝に長沼温泉のポッポ湯だったと思うんですけどそこに行きたいなと思っててでそこから酒田フェリーターミナル酒田市だと思うんですけど酒田フェリーターミナルにある鮮魚店が運営する食事処があると思うんですね。でそこがすごくリーズナブルに新鮮な海鮮を食べられるっていうことなのでそこで海鮮丼を食べたいなってこれはね、食べたいよね。前の東北旅でね行きたいなと思ってたんですけど日程がどうしても取れなかったんでもういつか行きたいなと思ってたんで今回ね行こうと思ってます。まあ行けると思うんですけどね。じゃあいただきます。いただきます。いやー疲れました。お疲れ様でした。美味しそうます寿司が。ちょっと美味しいわ。美味しいです。切れてるかな。切れてる。はいどうぞ。ありがとう。いただきます。じゃあます寿司。じゃあます寿司。いただきます。いただきます。いただきます。肉厚がある。これも醤油いらないの？このままできると思うね。そうだね。これ久しぶりやね。エビシューマイ。美味しいよね。たまに食べると。うまい。今回は洗濯物を一度コインランドリーで回さないといけないね。多分ね。そうですね。長いんでね。7日分ぐらいは持ってきてるけど、そこで一回どっかで回さなあかんな。多分ねキャンプ場にコインランドリーがあったと思うねんな。そこまで持たへんかったらまたどっかちょっと考えようかな。よいしょ。じゃあこっち。はいどうぞ。ハウス来てもいいか。同じハウス。はいハウス。そっちに乗るの？
ちでもいいよ。暑い。早すんだねご飯。うん。普通こんなもんでいいはずやけどな。こっちはなぜ長すぎるよね。よいしょ。おはようございます。これから道の駅庄内三河を出発して、長沼温泉ポポの湯と書いておりますに向かいたいと思います。で、ただいまの時刻は7時17分です。ちょっとね早めに出発して、本当だったらねここの道の駅の物産館とかを見たいんですけど、この後の予定がね少し詰まっているので、まずは温泉に行って、昨日もお風呂入ってませんからね、めっちゃ大丈夫大丈夫、死なない。しない家内はね3日ぐらいお風呂に入らないとかね、あれ4日入ってないかなとかそんなことない言うんですよここだけの話ですけど。そんなことない聞いてますがな。そうですねじゃあこれからね温泉の方に向かいたいと思います。でその後に酒田フェリーターミナルの方に向かって、海鮮市場の海鮮丼を食べたいなと思って。楽しみです。楽しみやけど、予定通り行くんかな多分大丈夫だと思うんですけどね。はい、そういう予定で動きたいと思います。それでは本日もよろしくお願いします。じゃあ行ってきます。すごいね、田園風景が新潟からやな、すごい続いてるの、新潟からすごい田園風景なんですよね。すごい綺麗で、やっぱそれは米どころって言われるよねみたいな話をねしてたんですよね。すごい綺麗です本当に。目的地に近づきました。案内を指導します。ここまでの所要時間は11分です。運転お疲れ様でした。すごいね、なんか駅舎みたいやな。あ、だからポッポの湯ってこと。あ、ほんまやね、そういうことやね。ちょっとこの横に止めさせてもらおうかな。なんかそんな映画あったかなあったね。山形県で初めての温泉ですね、はい。やっぱりね初めての県ってワクワクしますね。前からね山形県来たかったんですけどね、やっぱり来てよかったなと思いますね。で私の頭はもうちょっと爆発気味ですけどね、ちょっとお風呂で抑えたいと思います。でポッポの湯はこんな感じのところ。あ、それか。あ、外れんのそれ。外れんのそれ大丈夫。あよかったね。あ、そういうことなんですね。あ、なるほど。ポッポの湯ってハトポッポのポッポってことか。駅舎じゃなくてハトポッポの歌の発祥の地とかってこと？それは知らない。もうね全然わからないわからないでもねすごいなんかね、美味しそう。すごい美味しそう。ポッポちゃんは白バトで小学生の方が、
お考えになられたそうですね。でそれをモチーフにされたっていうふうに受付の方でお聞きしました。全然駅舎じゃなかった。じゃあ温泉行ってきます。ああ、めっちゃいい湯でしたよ。いい湯でした。すごかったな。うん。なんか温泉ランキング我が家の温泉ランキング和歌山のさ、そうそう。何やったかな、もうすぐ忘れちゃうね。和歌山何やったっけ温泉。龍神温泉。違うよ。ちゃうね。ちゃう。和歌山の温泉何でしたっけ。三財温泉じゃない。違うよ。こんな夫婦ですいません。その和歌山の温泉とでここの温泉ってなんか衝撃が似てたわ。和歌山の温泉はすごく大きくて、びっくりしたんですけど、ここはね、ここは温泉の質がねなんかすごいんですよ。お湯の質がびっくりした。どう説明したらいいんかな。で自分は最初ね入った時に全然違うと思うんですけど、ちょっとなんか石油っぽい匂いと薬草っぽい匂いが混ざったような感じがしたんですよ。で家内は炭の匂いっていうんですね。でこれは多分感じ方によって違うと思うんですけど、でもなんせすごいいいお湯なんやろうなっていうのは分かるよね。なんか気持ちよかった。当時の時に使う方も多いみたいで、入るのは初めは1回だけにしてくださいって書いてあった。本当。でなんか2回1日のうちに2回3回入るようになるのは少ししてからとかって書いてあった。で3日後ぐらいに湯あたりする可能性もありますっていうふうに書いてあったんで、多分ねすごく気をつけないといけないんじゃないかなと思います。気をつけます。ちょっと頭に当たってくれたらいいね。なんかちょっと最近ねもう記憶喪失が止まらない。でシャワーの圧もすごい強くって、で温度もねすごいすごくねやけどしそうな熱いお湯も出るぐらい、なかなかそういうのないやろ。ないね。だからそういうのがね結構好きで、やけどが好きなわけじゃないんですけどね。どんだけちょっと変わったやつやね。な温泉でした。ポッポの湯めちゃめちゃおすすめやな。めちゃめちゃおすすめ。お湯の質がすごい良かったです。ここはびっくりしますよ本当に。もうびっくりしました。ね母ちゃん、この温泉の後ろに見える景色はこんな感じ。どうぞ。はい、すごくないですか。もうここめっちゃいいよ本当に。すごい気持ちよかった。山形県に山形県の鶴岡市にもし来られたらもうぜひ。めっちゃいいです。料金も安いよね。450円でもう入れるんですごくおすすめです。じゃあ出発します。まもなく右。まもなく。すごいあやな。母ちゃん、酒田のフェリーターミナルに着きました。でここに海鮮市場飛島
かなと思うんですけどね、今からね行ってみようと思うんですけども、お昼を食べられるのが11時からだと思うんですよね。朝の分もあるみたいなんですけど、7時から9時とかだったと思うんですけどね、今が10時ぐらいなんですね。なのであと1時間ぐらいはちょっとこの海のところで散歩をしようかなと思います。もう全然分かってないねんけどね、市場ってどこにあんねやろな。市場があそこちゃうかな。でこれ市場やな。まあ一回ちょっとあっちから見てみようか。イカに恋してるとか、イカ恋食堂やって。こっちがいい匂いがするイカの。うまいな。普段はね、家内は鼻が詰まって匂わないとかって言うんですよ。でも美味しい匂いだけはいい匂いがするって誰よりも先に反応する。不思議ですね。これかな。あ、すごいすごいすごい。ああ、すごいぞ。ああ、そうやな。母ちゃん、はい、飛島食堂、はい、どうでした？めちゃめちゃ最高に美味しかったです。めっちゃうまかったね。本当にうまかったですよ。もう魚大きいしな。結構ね、魚好きでね。うん、そう。私たち魚がね好きなんですけど、だからよく食べるんですけどね。で釣りもしてたんで、最近はしてないんですけどね、釣りの方は魚をさばいたりもして、まあ、魚のことはね、まあまあ知ってるつもりなんですけどね。つもりが可愛いな。つもり？でもね、すっごい美味しかった。美味しかった。でね、量も多いし、でその割にはお値段お安いよね。お値段お安いと思います。でお刺身も上手ってプロに向かって上手っていうのもおかしな話なんですけど、上手にさばいてはんなーって思うのと、あと煮魚とかで内臓ちょっと残ってんねんな。内臓がなんか入ってるからなんでかなと思って、でそれを食べるとまたそれも美味しいっていう。美味しかった。めっちゃおすすめです。まあここはねSNS で見て来てみたんですけどね、やっぱり来てもう前もね東北旅で来たいなと思ってて来れなかったん
で今回来れてね良かったです。本当に良かった。本当に良かったです。良かったです。これなかなか食べれないとこだね。でも山形ってさ、この短期間やけどめっちゃ短期間、めっちゃ短期間だって昨日の夜に着いて、でもうちょっとしたらもう出ないといけないんですよね。で青森のフェリーターミナルに向かわないといけないんですけど、でも衝撃的やったね。そう温泉も衝撃やったし、でここも衝撃やったし、でここの海鮮市場もあるんですよ。でそこもねいいよな。衝撃、もう本当にいいものばっかり。これはまたね、山形はね、改めてね、もうこのちょっと短期間すぎる温泉、もうちょっと温泉巡りたいなと思いますね、本当にね。じゃあ出発したいと思います。いいとこです。いいとこです。おすすめです。ね、じゃあお座り。何してんの？さっき食べてどうするの？口豆の匂いがする。はい、じゃあソフトクリーム買ってもらいました。もうナギが先に食べちゃいましたけどね。こっちがラ・フランスで、これがダダ茶豆。ソフトクリーム、ちょっともう溶けてきてるから焦りますね。じゃあいただきましょう。いただきます。いただきます。いただきます。もうナギが先にねペロしちゃいましたけどね。うまい。少しね眠くすぎて、少しじゃないな、だいぶ眠くて仮眠しようと思って入ってきて、でトイレに行ったらソフトクリームが目について、でね食べたらまたピッキーになってでもちょっと寝ようと思います。あんまり多分走ってもすぐ眠くなると思うんで少し寝ます。温泉が効きました。仮眠2時間ぐらい、仮眠って言えるか分かんないですけど、かなり長いこと寝てました。はい、眠気も覚めたので、これから青森のフェリーターミナルに向かって出発しようと思います。今は道の駅鳥海にいるんですけれども、ここから294キロナビではねなってるんですね。今時刻が3時40分なので、その距離を朝の6時25分発のフェリーなので約14時間ぐらいで走りきればいいので、もう全然余裕でね行けると思います。休憩しながらね行って、途中でも多分どうかな、もうフェリーターミナルまで行って車中泊をしてフェリーを待つっていう感じになると思うんですけどね。はい、じゃあそれではね、道の駅鳥海出発したいと思います。ゆっくりさせていただきました。じゃあ出発します。母ちゃん、はい、ここはどこですか？八郎湖。秋田県の八郎湖かなのサービスエリア、まあサービスエリアって書いてるんですけど、トイレだけのところですけどね。でも運よくナギが走れそうな芝生がありました。めっちゃ良かった。嬉しい。探してたんで、ナギが少しだけでもいいから運動できるところ良かったです。なかなかなかったんだ。ねえ、なんかワンちゃん、公園があってもね、入ってはそうワンちゃんがね入れない公園とかだったんで行ってみたんですけどね。そうなんですよ。でもう少しで
3回目の夜を迎えますもうなんかね息で3回目の夜を迎えるの初めてやな。2回目まではあるんですけどね、3回目の夜、はい、もうだんだんなんかよう分かんなくなってくるのと運転席と助手席にドライバーシートに座ってると降りた途端に腰がみたいになって、だんだんそう2人でね今降りたらみたいになりましたね。はい、これは年のせいでしょうかなんかあれやな、もう固まった状態になってね、体がね、気持ち上半身だけね言ってるけど、そうあ、よく交差点であるでしょおじいちゃんが渡らなって一生懸命こうやって振ってんだけど足が動かないっていうあの状態でしたね。はい、じゃあ今からねナギを走らせたいと思います。母ちゃん、はい、ここは八郎湖。はい、八郎湖。八郎湖だったね、名前がね。八郎湖楽しかった。楽しかった。なんかね、言い伝えとかね、もあって、その八郎潟の言い伝えとかもあって、で、まさかのな、田沢湖の以前行った達子さんと美人なご夫婦だったとなんかね、言い伝えとかで全く興味なかったんですよ、今まで。全くなんか読みもしなかったんですけど、最近になってやっぱりなんかその言い伝えがあるってことはやっぱり何かそれに基づくものがあったんだろうなっていうふうに思い出して、でね、それが楽しく感じるようになって、なんかそこそこ行ったらちょっとねじーっとしばらくね読んだりするんですよね。家内はね前からそういうの好きだったんですけど、私がもう全く興味がなかったんで、さって言うから家内はこうやって読んでたんですけどね、なんかこういうのもねいいもんだなって思うようになりました。さっきのねお風呂、それと山形県のお風呂もそうだったんですけどね、ロッカーに一つ一つのロッカーに名前が貼ってあったんですよ。で名前って言ってもいろんな名前があって、なんて書いてあったかな、なんか花の名前であったり虫の名前であったりとか、あとはなんか鉄道駅とかなんか書いてあったりとか、いろんなねなんかシールが貼ってあって、でもうちょっともうかすれちゃって、多分年数が経ってると思うんでかすれちゃってたんですけど、でもそれがねやっぱりああいうロッカーって番号じゃないですか。で番号ってやっぱ無機質で何も感じないんですけど、ああいう風に文字で多分誰かが考えて、なんかポッポの湯やったやん。でポッポっていうポッポちゃんかわからないんですけど、なんかキャラクターがあったんですけどね、そのキャラクターも小学生の子が考えてそれを提案したっていうことだったんで、やっぱりねなんかあったかさを感じるようになりましたね。今までね本当ね全くわからなかったですよ、そういうのが。でもそういうなんか名前が貼ってあったら、なんか全部ねしばらくこう読んで、目につくところは読んで、なんかって思うようにねなるもんですね本当にそんな風に思いました。じゃあ出発します。まだ
まあでももうだいぶ減ったね。162キロとかなんで、まあ夜の、10時ぐらいもうちょっとかな。もう麻痺してます。よくわかりません。はい、じゃあ出発します。この先しばらく道なりです。文字が読まれへん。青森フェリーターミナルの近くにあるゆったら温泉に来ました。ここはね、遅くまでやってるんですね。23時半ぐらいまでやってたんじゃないかなと思います。で、朝はね、4時ぐらいからだと思うんで、フェリーに乗る方のためのではないですけどね、温泉みたいな風に私は思いましたけどね。で、今からね、温泉入って、フェリーターミナルの方に向かいたいと思います。じゃあこんなとこです。ちょっと光がわかるかな。こんなとこ。はい、じゃあ行ってきます。母ちゃん、はい、今言ったら温泉から上がってきましたけど、はい、温泉どうでした？もう温まりました。温まったね、はい、めっちゃ熱いお湯です。自分たちはね、熱めのお湯が好きなんでめっちゃ良かったんですけど、ちょっとここはね、入り口が分かりにくいですね。電気もついてないんで、こんなとこ入り口ないよって言って真っ暗で見えなかったんですけどね、まあ、そんなにすごい狭いわけではないんですけど、広いわけでもない道が通ってて2本で、それがね、駐車場につながってるんで、夜にね、もし来られる方がおられたら、まあ、お間違いのないようにしてください。じゃあフェリーターミナルの方にね、向かいたいと思います。温泉はとっても良かったです。はい。あ、シャワーも温泉やったかな。そうなの？多分舐めたらちょっとしょっぱかった。いつもチェックするんですよ。このシャワーは水ですか？それとも温泉ですか？みたいな。ちょっと舐めたら味したらこれ温泉やなんて。多分温泉だと思います。はい、水圧も十分でした。じゃあフェリーターミナルに向かいます。前北海道行った時もう二度と来えへんかもしれへんとか言ってたのに、そうやね。もう一回でいいなって言ってたのに。キャンピングカー乗ったらね、来たいよね。ちょっと違ったね。でも全然違う。感覚が全然違う。前はもうただ耐久レースやってたみたいな。今回もめっちゃ楽やった。日数もちょっとかけて、ね、日数かけてきたらね、ちょっと旅感がすごいましたね。そうやな。いい感じ。いいですね。これが本日のメインのウニです。めっちゃ美味しそう。やばい。ねえ、これがウマヅラハギですね。これ結構期待してるんですけどね、肝付きです。肝醤油にねしても美味しいと思います。これはコウイカです。これがタコですね。そうそう、
もずくも見ますね。これもずく美味しそうですね。ただいまの時刻は11時36分です。でフェリーは明日の朝の6時25分発なんですね。で、今はフェリーターミナルの待機駐車場みたいなところがあるんですけども、そこでね、止めてでご飯にしようかなと思ってます。でもうその場所同じ場所でもう車中泊もしようと思ってます。でトイレはちょっと遠いねんな、トイレはフェリーターミナルのチェックインカウンターのところにあるので、だいぶね向こうなんですね。キャンピングカーが見えないぐらい向こうですだからね結構歩かないといけないんですけどね、そちらの方でトイレをお借りしながらですかね。チェックインは4時過ぎから始まるんですけども、乗るのは結構ギリギリだったよね。多分5時半ぐらいからスタートじゃないかなと思うので、4時半ぐらいに起きて5時前ぐらいにチェックインすればいいかなと思ってます。はい、じゃあご飯いただきます。で今日はねもうお昼間に買った酒田のフェリーターミナルのところの市場で買ったウニ、もうこれがメインですじゃあいただきましょう。お疲れ様、いただきます。はい、じゃあいただきます。でもなぎはねもう寝ちゃってますもうめっちゃ寝ちゃって、さっきもねもうベターっとひっついて寝てたんですけど、ちょっと用事があったんで離れたらもうハウスで今は寝てます。じゃあウニ見えますか？これ美味しそう。はい、じゃあ母ちゃん先どうぞ。美味しい。なんかみょうばんが入ってないってこんなに違うの？ちょっといただきます。じゃあいただきます。うまっ。なんかちょっと違う味だね。全然ちょっと違うね。美味しい。めちゃくちゃ美味しい。なんかちょっと磯の味がするね。全然ちょっと味が違う感じだね。普段ね食べてる回ってるお寿司になってるウニとはちょっと違いますね、やっぱりね。あれはあれで美味しいんですけどね。あれはあれね。あれはあれ。またちょっと違う味。よそはよそ、うちはうち。よく言われましたね、そういうこと。よそはよそ、うちはうち。ナギのカートをね、今回借りることになっているので、20キロを超えるワンちゃんはプライベートドッグルームに入ることになると思うんですね。でそれか車内に置いていくかみたいな感じだと思うんですけど、我が家はとても車内に置いていくことはできないのでプライベートドッグルームを予約したんですけどね、そうしたらカートを借りることができるので、そのカートを借りようと思います。でも多分乗る直前ぐらいだと思うんで、それを心配してるんですね。借りたカートをナギが破壊しないか交互期待みたいな。いや期待したら期待したなじゃあチェックインできるか聞いてみます。はい、ただいまの時刻は1時12分ですね。4時過ぎには起きないといけないんで大丈夫っていう感じですけどねなんか温泉入ってご飯食べてコーヒータイムはしてないんですけどね。昨日の夜もコーヒータイムしてなくて、今夜もねコーヒータイムしてないんですけどね、できるだけ早く寝ようと思ってもこの時間になっちゃいましたね。3時間ちょっと寝て、でフェリーでまた3時間半ぐらいあるんで、またそこでもちょっと寝れると思うんで、明日ね北海道に上陸したらどれぐらいねまず初日に移動するかっていうのはねまだ決めてないんですね。美瑛まで行きたいなと思うんですけど、美瑛がね420キロぐらいあるんですよね、函館からね。ちょっと遠いかなと思うんで、真ん中にね一箇所中継地点を作ろうかなと今は思ってます。じゃあねそろそろ寝たいと思います。おやすみなさい。本日もありがとうございました。おはようございます。ただいまの時刻は4時15分です。今からフェリーのチェックインをしたいと思います。おはようございます。今からフェリーのチェックインに行こうと思います。朝の4時半です。でももう明るいですね。こんな感じです。
乗るのはあのフェリーですね。母ちゃん寝れました？爆睡です。爆睡。やっぱりもうちょっと寝たい。ね、眠たい。眠たいです。受付して、順番、そうか、並ぶんかな。以前ジムニーで来た時はここにね並んだんですよね。であの時は1番ですよね。1番の1番でしたけど、今回はもう様子が分かっているので前回はね早く並ばないとみたいになってましたけど、今回はもう大体分かってるんでゆっくりです。フェリーはこれです。やっぱり大きいですね。じゃあチェックイン行ってきます。今チェックインが終わってこのプライベートドッグルーム利用券っていうのをいただきました。でこれで、お部屋とワンちゃんと一緒に入れるお部屋と、であとはカートもお借りできるんですね。でうちのナギは23キロなんですけども、ちゃんと30キロまでは一緒にプライベートドッグルームに入れて、多分そのカートにも乗せられると思うんですね。でそのカートは船内でもう置いてくれてて、で多分今お聞きしたのはエレベーターの近くに置いてくれてあって、でそれを使って部屋まで行くっていうことになるみたいです。なので一緒にみんなキャンピングカーに乗って乗船して、でそこからナギはカートに乗って行くということになるみたいです。じゃあやっぱり青森の6月は寒いですね。ほんと寒い。でも北海道もっと寒いみたいですけどね。昨日なんかコメントでねいただいてて、北海道もう北海道行ってますって言ってコメントいただいたんですよ。でそのコメントの中にはめっちゃ寒いですよって書いてあって、冬支度して防寒対策してくださいねって、もう出発してしまいましたよってなってましたけどね。もう青森ですよみたいな。もう間もなく。そう、間もなく追いつきますよってなっていました。でもありがとうございました。助かります。いろいろ情報いただけるとやっぱりね。まあただジャンバーもねある程度持ってきて、防寒対策もねある程度してるんで大丈夫だと思いますけどね。はい、これナギのドッグルームのチケットの食べ物違うよ。これね、これで船乗れますからね。はい、よかったね。今からフェリーにね乗るんですけど、ナギはね毛がめっちゃ抜けるんでラッシュガードさせておきます。ナギがちょっと大きくなったんで、サイズがねギリギリなんですよね。もうでは母ちゃん後ろ足お願いします。はい、ナギ足上げる。はい上手。はい上手。はい上手。はい終わったね。またスポーツ選手。ジャンプできるよ。スポーツ選手みたい。はい、じゃあこれで準備できましたね。はい、カート上手に乗ってよ。頑張ろうね。カート乗る人。せーの。はーい。
船室の方に入ってきました。結構ナギは落ち着いてたね。落ち着いてましたね。なんかそんなにガサガサしなかったね。ただなんかここはね、下が滑るんや。下が降りるのちょっと嫌がったけどね。そうだね。まあね、思いのほかにナギは落ち着いてカートに乗ってくれました。他のワンちゃんとね、ちょっと小型犬ちゃんがちょっと大変そうだったけどね、でも大丈夫でした。よかったです。本当によかった。ナギ賢かったね。賢かったね。いや、ゴアップアップ。いいんだ。すごいね。よかったね、ナギちゃん。ちゃんとビニールになってるね。無事フェリーに乗れました。ナギは落ち着いてカートに乗ってくれたんですごく助かりました。全然普通に、ただカートがね、ハンドルが切れなくてあっちポンこっちポンになりましたけどね。でもよかったね、本当にちょっとね乗るの緊張しましたけどね、ナギ大丈夫かなと思って、でもとっても上手にしてくれました。本当によかったです。でこの部屋にはプライベート、この部屋はプライベートドッグルームっていう部屋なんですけども、ここはワンちゃんと一緒に入れて、でベランダ側、テラスがあって、そこにもワンちゃんが出て、そこで、走るとかっていうことはできないけど、外のね風は受けられるんで、なんとか3時間半ぐらいの航海ですけどね、大丈夫だと思います。あとはペットシートが1枚ついてるの、2枚ついてるのかな、ペットシート、大きなペットシートがね2枚ついてました。はい、でもやっぱりうちもね何枚かは持って入ってきたんですけど、やっぱり持ってちょっと入ってきた方がいいよね。そうですね。多分ナギはね出発前にトイレにも行ってるんで大丈夫だとは思うんですけど、でもすずちゃんの年齢やったらやっぱりいったな、絶対に何枚かないと難しかったよ。急に行きたくなってそうやな。やっぱりワンちゃんの年齢によっていろいろあると思うので持ってこられるのがいいかなと思います。はい。じゃあこの後は船内を探索って言ってナギは行かないナギは行かない。そう、それとねカートはねこの部屋には入らないんですよ。ドアでね引っかかって入らないんですね。でどうしたらいいですかってスタッフの方にお聞きしたら、この部屋の廊下の向こう側が立ち入り禁止区域なんですけど、そこの辺に置いといてくださいって言われたんで、そこに置いときました。上手にしたね。上手だったね、ナギ。ナギちゃんあんまり走れてないから心配したけどね大丈夫やったね。じゃあ船旅楽しみましょうね。母ちゃん、北海道が見えてきましたよ。